まさか途中で迷子になるとは思いませんでしたよ。人が多いのですから気をつけなさいとあれほど言っていたでしょう。あなたは話を聞いていたのですか？別に謝ってほしいわけではありません。その、まあ、今日は目立たないように軽い変装をしていますから、確かに見失いやすい状況ではありましたね。すみません。つい、いつもの癖で。いけませんね。クリスマスだというのに。今日は、あなたの笑顔のために過ごそうと決めたのに。さあ、手を。これなら、もう迷子にはなりません。どうしたのです？恥ずかしがらなくても大丈夫ですよ。ここなら、人通りがありませんから、人目を気にしなくていい。ほら、そう。こうして、あなたと手をつないで歩いていると、空の色まで違うように感じます。それほど私の世界を変えてしまったのです。不思議ですね。これが、恋というものなのでしょうか。あなたも同じ気持ちであると信じていますよ。ん？急にどうしました？立ち止まったりして、またはぐれてしまいますよ。え？プレゼント？私に？まったく、あなたという人はいつも私を驚かせる。大切にします。ええ、もちろんプレゼントもあなたも。こちらへ来て抱きしめさせてください。愛しています。お返しに歌を歌いましょう。あなたのためだけに。最後まで見てくれてありがとう。よかったら登録してください。